皆さんこんにちは、チャンギークですだー。ということで今回の動画は危険ですよ。皆さんめちゃくちゃ危険な動画なんで閲覧注意ですよ。マジで閲覧注意。この動画の尺見てください。結構長いじゃないですか。ガチャは多分前半の数分で終わりです。後半はこの間どんぶりさん、どんぶりさんってうちのさいたじゃないですか。一時期赤ちゃんのマスクとかつけてたりとか。どんぶりさんこの間来た時にケンタッキーをご馳走したんですけど、それを食べてるだけの映像が後半流れますので、本当に物好きなマニアックな方だけ後半は見てください。相当多分つまんないですこんなつまんない動画があっていいのかっていうぐらい後半超つまんないです。気をつけて、本当に目に毒かもしれない、時間の無駄かもしれないから。本当に物好きな、本当に物好きな方だけ後半見てね、見てくれたら嬉しいけど、はい。そんなわけで今回前半はモンタマガチャ、これね溜まったんですよ、5がで今9900いくつだ、数字上か、9961っていうね、あとね49、いや39で間違えた、39って中途半端な感じになっちゃってるんだけど、まあまあでもレベル5を M にしたところで、この笛ビスミラクル選べるあんまいらないんだよね。もう俺はステッキがあればいいと思ってるから、むしろだからもうレベル5で引こうと思います。で今回でほらもうこのパワー見て、モンタマエネルギーもう50分の40になってるからたまるんですよ。さあこれギコちゃん何に交換するでしょうか。そうだね、あれだね、行こう、引いていこう。ここまで喋った、だいぶ喋った、よく2分も喋った俺は。行くよ、確定とかないから。もう逆、強いて言うなら弁財天とシャーロック・ホームズが当たったらすごいよね、すごい。ストライクショッキングザ・ワールド・オーバーヘイド、あれはすごいよ、当たったら、大体当たんねえから、ほぼ全キャラだから。おお、俺なんかこいつ最近よく見るんだけど、てかジョンさんの端末でめっちゃ見たこいつ宝蔵院陰影ね、陰州の師匠ね。いや、宝蔵院の槍さばき受けられるものなら受けてみよう。なんか絶対使えるとこありそうだよね。あ、いや微妙なんか微妙、砲撃の薙ぎ払いかまあ結構新しいキャラでしたね。50になった、やったー、ステッキも手に入ったぜー、嬉しい。さあそしてゲットしていく。いやーこれさ、実装初日に手に入れたかな確か俺、実装初日じゃない、実装日、そう実装初日だよ。マジビビったから、あれそんな簡単に出るのみたいになったからね普通に。そんな感じか、そんな感じだよ。はい、じゃあ特に何もないよね。なんか10連でも引いとく、10連でも引いとく、これ尺稼ぎとかじゃないよもはや。10連引いとくか、じゃあ一応ね、恐ろしい映像が流れる前に少しでもさ、美味しい映像見てほしい、俺の爆笑見てほしい。ストライクショッピング、少しでも爆笑というね美味しい甘い映像を見てから後半の毒を見ていただきたい。はい、なんか久しぶりじゃん、どんぶりさん。そうですね、動画に出てくるの1年ぶりぐらいじゃない、そんな経たねえかそうだよ、経たない、半年ぐらいか。どこ行けるのね。あれペットボトル持ってきてないじゃんふざけんなよよいしょ、まあ、これノーカットノー編集だから、素手で食べるんですよね。そうですよ、今どこんちゃんがトコトコトコとやって、手をめちゃくちゃ舐めるあ、一応ね、あるよ、ここにウェットティッシュ使う？あ、大丈夫、大丈夫、うん、これ、チキンね。うわ、やばいよ、これ大量だからね、じゃあ食っていこう。はい、骨はこの真ん中ね。
骨ね、ここに皿用意してるからね、骨ね、はい、はい、じゃあ行こうか。じゃあ召し上がりますか。ちょカロリーミットファンケル飲むわちょっと待ってね。いや多すぎるってこれ。久しぶりになんかこう飯を食うからさ、うん、久しぶりにこうなんて言うんだろう、一緒に動画撮るから、まあ、せっかくだからなんか雑談しながら食おうかなと思って。多分絶対胃に溜まるこれ油が。じゃあ行きましょう。行きましょう。先にどうぞ1個。はい、じゃあこのてっぺんの、お、1個目ね。俺はこれいくわうん、うん、うまい、うまっ、間違いないね、これはね。うん、うん、そう、脂っこいよね。落ちたけどね。こぼすな丼さんと私は中学から一緒だわね。うん、うん、食うの早っ。結構こぼすんだよね。こぼすね、うん、食べるの下手なんだよね。うん、これまだ食べれなくない、これ。そうだね。来ました。もう下杉さん会ってないでしょ。会ってないですね。もうだって3ヶ月以上会ってない、うん、寂しい。寂しい。嘘つくな、うん、うめえ。昔のゲームやりたいな。やりたいです。あの毎回チキン食って思ったんだけど、うん、この部分なんだろうね、この黒い部分。これ？うん。分かんない。分かんないね。気になるんだ、ずっと。ちょっとパサパサするんだ、やっぱ。うん。ちょっとこれ骨なしじゃん。骨なしのやつ食べやすいよね。うん。やめたくない、小さいの選ぶのふざけんなよ。たまたまで言っちゃったな。小さいの選ぶのやめろよ。うまい。うん、むずいな、食べんの。うん、じゃあ、あ、偶然ちっちゃいのがガーリックもあるからね、これいいね。うんうん、何種類あるの。お、何やってんの宇宙人かと思って。3種類ぐらいかな、うん、胡椒、ガーリックだと思う。ガーリックとノーマル、ノーマルと胡椒。胡椒ないよ胡椒もうないよ、その胡椒チキンなんてないですよ、それ。あれ余裕、うん、すげえ痛そうだよ。かわいいんだよ、ゴンちゃんな。うん、俺たちが昔やってたゲームさ、何？ライブアライブ。ライブアライブ、うん、やってねえだろ、一緒にあれ、2人のゲームじゃねえだろ、まず。ウルティマオンライン、やったっけ。やったよ。やったよ、UO。 やったよ。一番初めに手を出したオンラインゲームだね、うん、俺の。あ、そうなの。うん、あ、そうなんだ。うん、その後ガリウスって感じで始めたガリウス、懐かしい。うん、めっちゃ懐かしいね。懐かしいね。俺、この間もやったよ、ガリウスマジで。人がいなさすぎて、笑える。うん、全然人いない、うん、もうお腹いっぱいだねまだ2個じゃん普通2個ぐらいでしょ、うん、これガーリック、骨がネックだね。うわ、くせ
うん、ガーリック好きじゃん、うん、カレーもガーリックでいいし入れてねえ俺は自分では昔の俺のお母さん作ったよそれ。あれうまかったよ本当に。ガーリックカレーね、うん、どんだけガーリック入れてんだって感じで。そんな大量入れてねえだろ、臭くてしょうがないだろ。そしてこれこれ骨なしだわガーリックは。やったね、うん、だからパサパサしてる、うん、パサパサ。あ、うまい、うん、すげえ食いづらいこの部分パサパサしてるでしょ、うん、なんかないんだよ、そっちのね。そのパサパサしてるやつ。味が逆に嫌だな、これ濃いな、うん、胸肉だ、うん、うん、違う、持たせちゃったゲームは、うん、ビシバシスペシャルだよ。まあ何回もやったね、家に来た。めっちゃやったよね、うん、あと何と言ってもセガレージでしょ懐かしい。つもあったっけ、ないか、あったよ、あったやつ、うん、発売日に買ったんだっけ。そうそうだよね、うん、5,000円ぐらいでしたなけんだよは RPG スクール2 3が途中で発売になったんだっけな、うん、3からプレイステーションじゃん。あ、プレイステーか、うん、2までがなんかでかいスーパーファミコンのやつ、うん、なんかでかくね、縦にでかいやつ。そう、縦にでかいやつ、でかかったよね、うん、作ったな。あのシューティングのやつも何だっけ、あれデザイモン、デザイモン、そう、うん、やったな。デザインもんでね、左右対称にできるんだけど、うん、すごいこだわって。あ、そうそうそう、うん、左右対称でいちいち自動でやったんだよね。そうだね、でけえ、ふざけんなよ当たりじゃん逆に外れだよ。 おにぎりだし、ばっかやるし、おにぎりだよ、確かにね、気持ち悪いおにぎりだな、俺皮で脂っこすぎんだろ。やっぱ3つが限界かなまだいっぱいあるよ、地獄汗でサングラスがどんどん下がるんだよなんで汗かいてんだよ、涼しいじゃねえか今日。暑いな何がだよ、何が暑いんだよ食事で汗かくのはデブの証拠だからそれどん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 、うん、そうなんだよ。あ、きっつ、これが10代か20代だったら、うん、5個ぐらい食えると思うんだけどね、うんうんうん、今はね3個でもお腹いっぱいそうだね急にチキンチャレンジ始まったからね、昨日の夜中1時ぐらいに、うん、俺1時じゃん、12時だよ、連絡して何を思って初めを取ったの意味がない、不思議だね、うん、お腹いっぱい食べて、じゃあお腹吐くほどお腹いっぱいで食べてほしいなと思って痩せすぎだからさ、痩せすぎ、うん、体重100キロぐらいでしょ90キロあんま変わんないんだ痩せすぎだよ、お願い、うん、カリガリじゃん、やばい、ティッシュから欲しい、ないよ、ティッシュないか、うん、お前、まあでもパサパサもだパサパサのやつ
ガーリックだ。それ？うん。ガーリックだった？うん。マジで。汗が目に入った。お腹いっぱいになるでもこれ。うん。もう限界。ふざけんなよ、まだあるんだよ。時間かけると食えなくなる。うん。もうスッと多い。うん。スッっていけないけど、これ骨がいっぱいあるから。うめえ。怖いゲーム苦手なんだよ、そういえば。うん？怖いゲーム。怖いゲームは、うん、苦手だね。じゃあアウトラストってやってみようよ。誰かと一緒に俺が後ろで見てるだけなら、ああいいよ。何その女目線。女目線じゃない。気持ち悪いんだけど。自分でやるのは嫌だ。あ、そうなんだ。うん。一番初めのね、バイオハザードのムービー、うん、ゾンビが振り返った瞬間でもうやめたからね。あ、怖くて。うん。カニみたいだな。カニの甲羅みたいな。カニですよ。カニじゃねえだろ。気持ち悪いよ、油っこいカニ。よく言うな。あと4つ?5個、うん、ダメだ、ちっちゃなバカ食って。ふざけんなよ、ほんとに。たぶんあと1個で、うん、8球を予防すって。あのさ、8球を催す、8球を予防すってるやんね。なんで予防すって。まあ大丈夫、8球は。いや、だから1個で終わる。ダメだよ、痩せすぎだから。意識失いそうだじゃん。うん。じゃあ殺すか、俺のこと。俺にもくれて。うん。水飲んだから今で。うん。楽になる。今の YouTube 業界どう思う？誰見てんの YouTube？ 見てる人いる？ハイジーとか。ああ、ハイジーさんね、うん、あと誰だろう。出てこない。うん、食べてください。おい、ちっちゃいのばっか選ぶなよ。ふざけんの。ちょっと待ってて。あ、ほんか。これ2個ね。2個ね。オーダーチャンネルとか。あ、オーダーね。うん。キッズチャンネル見ないの？見ないよ。見ないの？なんか、ね、お下げの子が好きって言ってたからさ。いつもキッズチャンネルで抜いてるのかと思ってた。いや、抜かないよな。あ、そうなんだ。スミコ元気？え、なに？なんも元気で。元気か。ピーでピー。守るは？ピー。元気でも両方と。元気？うん。両親元気なのでかいよ。俺片方死んじゃったからね。うん。うん、でカレーに入れて食ったから。だからもう汗で見えないんだよ。なんでね。ぼやけて。雫も眼鏡に入ってて。あ、そういうこと？うん。じゃあモザイクかけるか。もう目が外して。いいよ、それでも。うん、モザイクでいいよ。お、やばいよこれ。ほんとだ、プールに入ったみたいな。
うん、進んでないじゃん。進まないんだよ、なんか口の中に入っちゃうとね、もう何時間も噛んでいられるような感じだ。いや、噛んでたら多分大変なんだよ。液化してるために何時間も噛んだ、うん、飲み込めないんだよ、なんかやばい信号だし、こういうの食ったらやばいって信号だし。あ、信号出てるの今、うん、ウルトラマン的な。3分経ったら帰るような感じで、うん、パサパサついて、うん、辛いね。危ない。え、バカ野郎。え、ざけんなこいつ。つつ。あ、ちょっとだから。あと2個ずつ。うん、いける。汗止まったじゃん。あ、これ逆に熱かったんだ。喋んない。静かになるのやめろよ。手巻きさんすごいな。これずっとかけて。そうだね。うん。汗とはどう処理してんだろう。飲んでんじゃない。目にかかる汗がすごい。そうだね、うん、なんか眠くなってきたね。このお腹いっぱいになって。でも限界だよそれ。限界だよね。鼻のふんふんやめろ。俺の手がちょっと涼しいんだよそれ。毛を抜きたくなるね、うん、なんでだよ。もうお腹いっぱいですぎてね、よくわかんないもう、うん、どんな行動でいいかわかんないから。いや怖いわ。無意味に変な行動しちゃうよ。いつも通りな。電車が通ったらずっと手振ってさ。手振ってでしょ。ないよ。でラーメン屋さん行って横にならせてくれっつって横になったでしょ。なんないよそんな。11時ぐらいに行って怖いんだけどマジで。11時って朝のね、うん。5人しか座らないのに横になるバリッと。痛いって鼻に入っちゃったよ。お前ふざけんなよマジで。そこで拭いていい。ふざけんなよマジで。ああ、まあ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 、手羽の部分かな。なんだスパンねえな。あと2個だよ。俺あと1個よこれと。でも味はうまいよな、うん、うん。ただ油がちょっと受け付けないんだよ。むちゃくちゃ濃い。やめて、ちょっと忘れようとしてない、その部分だけは。いつか引っ越されすんの。しない。だから引っ越さない。うん、ここ、まあ町自体はいいもんな。うん、意外と不便じゃないんだよね、あの町。そうだね、あの町ってもう普通にうちの人知ってるけど町。うん、月島は家賃が高いって言うじゃん、うん、どこ引っ越しちゃって多分月で払えないと思うよ。バレんじゃねえか俺の住所。やめろ。P だよ。で海辺だ、海辺の町は帰っていいじゃん、うん、海辺ね、うん、本当は海辺住みたいんだけどね。どれ行くの。これ行くわ。おお。それガーリックだよ、それこそ、うん、それでは味が違うの。味変、まだ今更味変。
水が大事。きつい。水のおさまりさん困って。来たね。もう限界なんで。また一個でも。味違うでしょ。うん。ちょっと味変マシじゃない？これじゃガーリック。そう、それがガーリックだよ。ガーリックってなんだろう。ガーリックの粉がちょっとかかってる。また一緒にゲームやりたいね。うん。ドラクエ10も一緒にしたよね、一時期ね。一時期ね。ちょっとだけ。うん、マドハンダーで飽きたから。マドハンダーで飽きてボトになったよ、最終的に。乗っ取られてる。乗っ取られた。終わったね。次感想かけるからすぐに行きたいんじゃない？ダメだよ。2時間かかるから。あと1個。確かにね。うん。これね、うん、本当は倍の量を頼む予定だったんだよ。無理。もう朝昼晩ずっとチキンになるよ。何が？朝関係ねえよもう。だからそっちが。あ、俺がね。うん。危なかったね。1万円分とか言ってたよ。これ5000円分だこれ。やばい。1万円って40ピース1人20個。バカじゃんね。絶対無理だよ2人は1万円は。いいでしょう。同じ、ほとんど同じじゃん。あ、ラスト1個俺は。きつい。これ途中早食いだなこれ。いやもうだらだらでいいよ。じゃないんだよ。贅沢だよ。でも、うん、石井ケンタッキーの食べ放題ってやってたじゃん。あった、うん、よく言ってた。これぐらいなのかな。自由じゃなかったっけ、うん、おかわりができるって感じなんだっけ。そう、油がすごい。用意したこれ。うん、ありがとう。いい薬です。出そう。危ない。ラスト1個。
そんな表情やめてくんな、ね、静かになってるってことは相当限界が来てるでしょ、うん、キューじゃないんだよ、虫かお前は。運動しないで、これ筋で得たエネルギーを筋肉にね、うん、この油はいいや、チキンの部分だけ食べるわ。危ない。だから一歩でも動いたら出そうな感じじゃん。うん、うんこも全部出そう。ないよ。でも食べきったね、うん、俺たち。終わったらマジで運動しなきゃやばいこれ、うん、あと3口ぐらい。おお、ガツッといったら、おお、ちょっとやな、ちょっとやな、取り替え。うん、一口の飲めない。いや飲んでるじゃん、全然飲んでるじゃん。油がすごい、うん、とにかく。早く飲んでくださいよ。結構脂っこいからね、うん、サラダ油こう飲んでるようなもんだからね、うん、油の量はもうこれでくすってる。何その動き。何の動き。いやサラダ油でその人いないよ。くすぐってる。何もう来てる、うん、なんだよこれ、ふざけんなよ。なんだそれ、お前がやったんだよ今。なんだそれって自分なの。早く飲んでもらっていいですか。終わらないんですけど旅が。水飲んじゃう。今限界があるから。あ、そうかそうか、ね、今水飲んだらバーッて出てる。汚い。でもお腹いっぱいだね、うん、うん。めっちゃ幸せだわ。お腹いっぱいになることほど幸せなことはないからね、うん。
ご存知の通りさ、俺すごい貧乏だったじゃん。うん、知ってる貧乏だったこと。知ってるだろ、うち来たことあるんだろ。あ、だって母子家庭でのその市営団地だからな、あれ、うん、前住んでたの俺、家賃が安くなるって、うん、そう、家があるだけマシじゃん。まあ、確かにね、うん、究極言えばそうだね。ああでも確かにそうだね、苦労話をしたら本当に下の本当に苦労してる人はいるからね、もっとね、うん、うん、行きますよ。 お食べ終えた。じゃあ一緒にごちそうさまでしたって言うか。せーの、ごちそうさまでした。いや美味しかったね、でもね、限界だけど、限界いっぱいだな、限界限界いっぱいってなんだ。じゃあ今回は、あ、そうそう、はいはいはい、食べ終えた、無事に食べ終えたってことで、クソ動画でしたね。ちょっとあまり面白くなかったんで、今からいきなりステーキ食べに行くか。行く？行きます？行かないよ。バカ野郎。